おおよいしょ。待ったね。花村さん2回目です。出ました。さあ、あこちゃんはあ、ジェフさん、ごめんごめん。ごめん、まず誰だかは、西田さんが残ってたら先に出さなきゃいけないなと思って。はい、あこちゃんも出ました。なんか久々に綺麗なってたんですかね。